こういう不定形を解く以外でも、多分、ある、そうですね、時刻の近くでの、物理的なものの車ですとか、多分皆さんこれから使える機会っていうのはあると思いますので、一応ここでいくつかの教科書をやっておりますが、身につけていいんじゃないかと思います。で最初にこの電気展開からですね、その角面を計算したりする際には、大規模の計算規則を正しく理解して使うということが重要になりますので、一応その大規模の規則を注意しておきます。で教科書ですと、ちょっと前に戻るんですけれども、39ページから40ページのところに、大規模に関する計算の規則というのがいくつか書いてあります。ので、そちらも開いて参照してください。で、ここでは、その M と A の、M と A は0以上の整数とします。
その教科書の39ページの下の方からですかね、ですとその O の1、O の2とか O の3といったようなルールがありますので、それらのうち、これからやる計算に直接使うルールとして、O の4以降を書いております。まず O の4なんですが、O の4は M、全部の M が等しいと大きくいければ、N の方が N 以上ならば、4つのルールを書いていきます。で、一応ですね、この少なくともこの授業でやる上では、この皆さんにこのオーダーの記号で表せるというもの、もしくはこのオーダーの記号を使った式の意味を、まあ、きちんと理解していただきたいというふうに思います。で、もともとそのこのどうもオーダーの X の M 乗っていうのはどういう意味だったかっていうと、その言葉で言えば、例えばこの場合ですと X の M 乗よりも高位の無限小というふうに呼びましたけれども、その意味はどういうものだったかということもちゃんと思い出してみましょう。でこの場合ですと、X を0に近づけた時っていう意味なんですけれども、X を0に近づけた時に、例えばこの場合ですと、これはなんかある関数を指すわけですね。X の関数を指します。アラバには書いてないんですけど、なんかある関数を指す。で、どういう性質を満たせるかというと、X を0に近づけていたときに、X の M 乗よりも早く0に近づく関数というのを指しますから、こう、O が何とかって見た瞬間に、そういうものを扱っているということを、すぐに思い浮かべてください。で一応ルールを大雑把に説明しますと、まずこの4番目の O の4のルールというのは、X の M 乗よりも早く0に近づく関数と、それから X の M 乗よりも早く、0に近づく関数があったとします。でその2つの関数を加えた時の、X を0に近づけた時の振る舞いはどうなりますかっていうと、今、N の方が N よりも
まあ、等しいか小さい算となったら、その時の振る舞いというのは、この指数の小さい方の関数の振る舞いに、集約されますということですね。この場合ですと、結局この2つの関数になれば、その関数の和の加えた関数の振る舞いというのは、x の m 乗よりは早く0に近づくということを言っていて、まあ、そうするとほとんどこの加えた関数を振る舞いたら、もともとのこれに集約されると言って過言ではありません。x の m 乗よりも早く、より高次の部分というのは、まあ、ほとんど無視できる、もしくは効かなくなるというふうには解釈ができます。次に、5番目のルールを見ますと、例えばこの場合は、x の n 乗よりも早く0に近づく関数があったときに、これに x の m 乗をかけた関数の振る舞いはどうなりますかというと、これは単純に x の m プラス n 乗よりも早く0に近づく、そういう振る舞いに変わりますということを言っています。それから、6番目の関数は、今度はその大きい方で表されている無限小の関数同士の積なんですけれども、x の n 乗よりも早く0に近づくような関数と x の n 乗よりも早く0に近づくような関数をかけたとですね、その積の関数の振る舞いどうなるかっていうと、これは、5番目のルールと同じように x の n プラス n 乗よりも早く0に近づく、そういう振る舞いについているということを言っています。それからあと最後はこれ、x の n 乗よりも早く、0に近づく関数を x の m 乗で割った場合の話ですね。割った場合どうなるかっていうと、これは関数の0に行く速さが、それよりも、までよりも遅くなるわけですね。この場合ですと、x の n マイナス m 乗の、よりも早く0に近づく。だから、この時にはちょっと遅くなるということを言っています。で一応ですね、じゃあこれらがどのように示されるかっていうのを、一応ここではちゃんと授業でここで証明しますので、全部覚えておく必要はないんですけれども、一応このオーダーの無限小の定義っていうのをちゃんと思い出して、でこういう定義だったから、このように示されるということだけは確認しておいてください。一応6番目から証明を取っておきます。まず4番目なんですけれども、こういう無限小を扱ってますので、それぞれをある関数と置くわけですね。例えば、x の m 乗よりも高い無限小だっていうので、その関数の一つを fx、それから同じように gx を x の m 乗よりも高い無限小の関数というふうに置きましょう。で、そうしますと、この時にこれはどういう意味だったか、これは定義書いて教科書に書いているはずですので、これを思い出しますと、どういうことを言ってたかというと、fx に関しては、fx を、x の n 乗で割った。これで、その x を0に近づけていけば、これ0になる。これがこの無限小の定義なわけですね。で、同じように gx も同じように書きます。gx を x の無乗で x を0に近づけて x の極限値が0、これが定義ですね。で、この時、じゃあ調べたいのは、この fx と gx の和ですね。 fx とgx の和に対して、和がこの x の m 乗に対して、x を0に近づけるときにどういうふうになるか。
まあ、結論から言うと、これがゼロ、局面値がゼロなので、こう示せばいいわけなんですけれども、まあ、それを指し示せばいいわけなんですが、まあ、それは多分、皆さん簡単だと思うんですけれども、一応確認のためにやっておくと、極限をこう分けて書くのが大事ですね。でこの GX の部分は、まあ、こういう形で書くことができますので、これは、まあ、仮定からどちらもゼロの、極限値ゼロを持ちますから、ゼロということで、まずこの5番目のルールが示されるというわけです。他のルールを順番にやっていきますので、まあ、地面の人にはちょっと退屈かもしれませんが、一応、そうじゃないと見るかもしれませんので、今度は5番なんですけれども、5番は、まあ、x の n 乗よりも濃い a 乗の関数がありますので、これを fx を置きましょう。そうすると、これも定義に従って書くと、そうですね、fx オーバー x の n 乗で、x が x を0に近づくにも0に近づくと。で、そうしますと、この時、今度は、x の m 乗、dx、x の m プラス n 乗と その収束の速さを比べることになります。で、こうなるんですが、結局これ x の m 乗が分母と分子両方にありますから、約分してで、まあ、元の仮定が出るわけですね。でこれでこの分が出てきます。ここまでですか。で、まあ、6番のルールの中で同じようにしてまたやりましょう。6番のルールでは、4番のルールと同じように関数が2つ現れますから、x の m 乗よりも小さい関数を入れていきます。それから、x の m 乗よりも濃いの連乗の関数を dx と入れます。そうしますと、こういう定義があるんですね。まずここまで。で、この時何を示せばいいかっていうと、示したいのは今度は、fx と
GX が X のユニットの性乗に対してそのどういう振る舞いにするかということを知っています。で、まあ、これもあの極限を持つ関数の、まあ、計算で皆さんよく知っているように、まずはこれ、あの関数、このように有理式を2つの有理式で分けて、で、実はこれが2つの含みになるというですね。で、実はこれ、あの元のその人間表の過程もそのまま使いますから、結果が出るのとして、呼ばれたことになります。ちょっと、じゃあこれ、この部分を上に上げていきます。え、今書いてます。最後のルールなんですけれども、最後は、X n 乗よりも高いというふうに言われているので、FX に行くが、まあ、こういうルールです。で、今度示すべきことっていうのは、この fx を、x の m 乗で割った関数が、x の m の m 乗に対してどういう振る舞いにするかということを示せばいいんですけれども、でこれも、まあ、普通に計算するんですね。で、今度は分母で計算をして、そうすると、まあ、最初の過程が導かれますので、これで無事ゼロに計測すると。ということで、7番のルールも示します。というように、まあ、多分皆さん見てれば当たり前かって思うと思うんですけれども、そういう当たり前 の計算というのは、数学は、元の定義に戻ればきちっとできますので、まあ、こういうことを自力でこう見つけてできるようになってほしいと思います。ここまでで質問などありますか？じゃあ一応このルールはここまででいいと思います。で、このルールを踏まえて、じゃあ実際にこの不定形の式の計算を、極限の計算をしましょうという話になります。
では、じゃあ実際の例外に行きますけれども、まず最初に考えるのは、まあ、これ X を0に近づけたときの直面、有意識の直面なんですが、分母が sin dx マイナス x で、まあ、分子が x の誕生と。でこれ両方分母分子とも単純に x に0を代入すれば0分の0になるわけですね。そうすると、この局面は一体いかなる値かということで、まあ、この今日の授業でやる話っていうのは、まあ、こういう不定形の局面を、まあ、全近展開を用いて解きましょうという話なので。で問題はこの分子の sin x をどう扱うかということですので、この sin x をこう x を0に近づけていただけの全近展開で表してみましょうというわけです。そうしますと、まあ、sin x の、まあ、x を0に近づけていただけの両島の全近展開を、これ確かさっきですね、そのさっきの時間の最後の部分に書いたのでよく覚えていると思いますが、これ3位ですけれども、x マイナス3階乗には x3 乗プラス、まあ、こんな形になりますね。これは結局40よりも高いように減少、まあ、こういう形でその全近展開することができます。であとは、これを代入すればいいわけで、ですので、まあ、この sinx を
金展開をすることによって、この式が x を0に近づけていくときの極限値がマイナス6分の1というふうに求まります。で最後に忘れてはならないのは、これこの全金展開を使った式を書く際には x を、まあ、どこに近づけていったかの、これを最後忘れないように書いてください。最初の例題は、まあ、比較的優しく優しいものえーと次、まだ一応皆さんの質問ちょっと待ちましょうか。一応打ち終えたそうような人はちょっと顔を上げていただいて。進んでいいだろうかなと思います。はい、じゃあ。次の例なんですが、次の例は教科書になる例題です。教科書の74ページに、この不定形の極限の計算の例題が2題とありますので、その2題を解いていきたいと思います。でここでは、その教科書の74ページの上の方の例 2.7 を取り上げます。ここでの問題ですが、x を0に近づけていったときに、分子は sinx-x倍の e の x 乗プラス x2乗sinx で、分母は x×1-3x で、まあ、見て分かるようにこれ分母も分子も x を0に近づけるこう0に近づくんですね。ですので、まあ、全体の極限値がどうなるかというのを全金展開をもとに計算しようという話です。そこで、まず分母の方から見ていきましょう。分母の方なんですけれども、ここもやはりその sinx の全金展開が必要になります。そうすると。2次の項まで全金展開しますと、1マイナス先ほどやりましたけど、こういう形で展開できますので、そうすると分母全体は、
にも行為を提出します。でこのこれをまた展開することで4倍 1x 3乗プラス x4 乗とスモール x4 乗とこういう定型展開が得られます。分母に関してはこういうことですね。分母を前提状態で、じゃあ今度は分子の方もやりましょう。1、2、3、4というわけです。で、まあ、分子についても分子はですね、ちょうど項が3つありまして、でそれぞれの項を前傾展開するわけですけれども、でそれぞれの項を3次までの前傾展開を求めています。こう加えればいいですが、まあ、よく
とはこれ単純に加えていくんですけれども、これ結構多くの方がキャンセルしてしまうはずなんですね。で、X もキャンセルしますし、それから X 二乗もキャンセルします。それから、多分そんなもんですね。X 三乗の方が取って、マイナス6分の1。それから、行為の無限小の部分は、符号が変わったからといってキャンセルするわけにはいきませんので、これはそれでも全部加えていくんですけれども、まあ、これら3つの無限小の中で、次数の一番低いものに合わせます。そうしますと、X3 乗より無行為の無限小の方が残るということになって、まあ、最終的に、マイナス3分の 2x プラススモールの x3 乗、こういう形で分子がの電気分解が求まります。ちょっとこれごめんないように言っておきましょう。で、したがって結果としてどうなるかというと、この式は最後に次の x 乗最後に x 分母が x-1 マイナス x だったんですけれども、これが分子分母の方は2分の 1x3 乗プラス 4x4 乗それから分子の方は割ることができますので、分母の分子ともx3乗すると分子がマイナス3分の2プラスオーダーの1と、でそれに対して、分母は、2分の1プラスオーダーの x ということになって、これでその x をゼロにかけたときにどうなるかというと、この定数の分だけのグラフですね。分子がマイナス3分の2で、分母が2分の1ですので、結果としてその値はマイナス3分の4です。で、結論としてはこの局面値はマイナス3分の4になります。
まで、まあ、ちょっとひたすらガシガシ書くの大変だと思うんですけども、まあ、一応後から計算を多分全勤展開の仕方とそれから大規模のオーダーの計算規則をちゃんと分かっていればあと自分でもできると思いますので、まあなかなか講義の時間というのはその打ちそう精一杯でこう考えるところまでいかないと思いますが、まあ、そういう人はまた後でゆっくりこうちゃんと計算を持ってですね、やらせてほしいと思います。じゃあここまで大体ですか。それでは一応今日のレーダーの最後なんですけれども、その、まあ、教科書74ページのもう一つのレーダーですね、レーダー 2.8 というところなんです。で、今度はその実はこれちょっと面倒なのが、これ E の X 乗の中にこのログ X、ログの1プラス X という関数が入っていて、ノーですと例えば単純に E の X 乗を
現金展開するとか、それから、ログエクスを現金展開するとかっていうふうにすれば、話は済んだんですけれども、ここで面倒なのは、この現金展開すべきものが、こう、合成関数になっている場合ですね、合成関数の現金展開をどうするかっていうところが、このレイヤーにちょっとポイントですので、見ておいてください。まず、まず、だから関数の内側の方から始めますから、この、この E の指数の部分から始めましょう。現金展開から始めます。そうしますと、ログの1プラス X は先ほど の例題にもありましたので、これ現金展開しますと、X マイナス分の X の乗プラス、X の乗と X3 乗となりますから、今この E の指数に乗っかってるのは X 分の1ログ1プラス X ですね。そうするとこれは今のログ1プラス X の現金展開を全部 X で割ればいい。まあ、こういう形になります。あ、ごめん、間違えました。教科書では、πx という関数を新たに置くようにしています。πx という関数を、これ実は、x 分の1かける5分の1プラス x、マイナス1というふうに置いています。そうするとどうなるかっていうと、
今もともと求めて強化してた関数は与えられた関数はこの1プラス x になる x 分の1だったんですけれども、これっていうのが、今1プラス ix だから、まあ、わざわざここからこう数から1を引いた関数を作ったんですね。でこういう形にしておけば、これあのこの1の部分をこう E として外へ出すことができます。でこっちと E かける E の πx 乗という形になりまして、でこの πx っていうのは、ログの1プラス、x 分の1ログの1プラス x プラス、こう、全勤展開してやったんですけれども、πx っていうのは、これからちょうど1を引いた関数ですから、ちょうどこの1の入力がなくなるわけですね。ちょうどマイナス2分の x プラススモールオブ x という形になります。でこうしておけば、x を0に近づけていくときのこの πx はこの極限値は0になりますから、でこれ、これで何が言えたかっていうと、その今このここですね、この E の πx 乗のところをまた全勤展開したいんだけども、これをまた全勤展開するには x を0に近づけていったときに、この指数の部分がちゃんと0に近づくという必要があって、でそれは今ちょうど先ほどの元の x 分の1ログ1プラス x だと、係数の1があったから、その x を0に近づけていったときに、この指数の部分が0に近づかなかったんですけれども、これをこういう項を足すことによって、この πx っていうのがちゃんと0に近づく、x を0に近づくときに、この πx は0に近づくというふうにこう作ったわけですね。こうやって作っておくことで、今度はこの E の πx 乗を全勤展開することができるようになります。ですので、一応もう一度注意を書いておきますと、この E の πx 乗の全勤展開を行う際は、この x が0に近づくときに、ix も0に近づくように出すように。πx を定めています。必要がある。という点に注意してください。ここまでいいですか？
で、それで一応このパイ X っていうのはあの X を0に近づけるって時にパイ X が0に近づくことはあの近づくように作ってたので、じゃあ今度はその E の X 乗の全近展開に取れるっていうのも、まず E の X 乗の全近展開を確認しますと、これは1プラス X プラス、まあそれよりも方位の無限小の方、こういうふうに展開できます。ですので、E の π x 乗を展開しますから、これ X に π x を代入します。そうしますと、この E の πx 乗というのが H プラス πx プラスその量の πx で、まあこれで X を全部近づける、こういう形になるわけです。なかなか終わらないんですが、あともうちょっとですね、この部分をどう評価するかが分かればいいんですけれども、でそこで、まず元々のその E の X 乗の全近展開表示がこの評価の度合いですね、どのぐらいの無限小かというと、まあ、X よりも高いの無限小だと。ということを思います。で、ここから分かるように、でこの部分というのはもともとオーダー X です。で、まあ、この部分を、まあ、仮にこのサイドを置きましょう。サイ X を置きましょう。サイ X を置くと、この ψx っていうのは、x の 1, の1次よりも高いという無限小ですから、でその無限小の定理から、この ψx を x で割ったもので、 x を0にしたときに、まあ、0に近づくということが、分かるわけです。それで、今あの E の X 乗全体を理解した際に、このここの部分を、まあ、ψ の X というふうに表して、でこれが実は、X よりも多いという現象だったということを使いましたので、この部分ですね、この部分というのは実はその ψ
際に、まあ、IX を代入したものと考えることができます。で、じゃあこれが実際にそのどのぐらいそのコールの、次数の無限小になるかということを、まあ、調べればいいんですけどもね。実は、この πx 自身というのは、πx 自身というのは、先ほどやったように、この x を0に近づけたときに、これ0になりますので、じゃあ、今度はこれを評価するわけですね。これを評価するんですが、今度は、最後に、まあ、πx を代入する、まあ、これがどうなるかということを調べます。実際にこれとその x とどっちが、早く0に近づくかということを調べます。ちょっと上に行きます。そうですね。まあ、これを調べます。で、そうすると、この時にですね、この x を0に近づけると、この中の πx っていうのが0に近づきます。ですので、ここでやったように、ここが0に近づくと思います。で、その時の、この最なんとかの、その0に近づく速さっていうのは実は x よりも速いということを言ってました。ですので、ここで πx が、まあ、x を0に近づければ πx は0に近づくと。で、この中身が0に近づいた時は、この ψ の、0に近づく速さの x より速いと言ってましたから、結局結論としてこれ0になります。ということで、まあ、ちょっと面倒になったんですけれども、ψ の π の x っていうのは、結局、あ、こうですね、こうですね。ここは、x よりも高いの無限小であると。
マイナス1で、ここで、まあ、1がキャンセルするんですね。だとあとこれ x 分の1倍しますので、だいたいその以上がこの全身展開で経験の時には計測で大事なんですけれども、あとはあのまあ演習の授業などを利用して、まあなるべくこういう計算になれてほしいと思います。で最後にこの自分法の第2章でその授業中に扱いきれなかった内容というのはいくつかあるんですが、これ定理の 2.12 点があります。それからあと、ロピタルの定理。これ多分皆さん高校でもやられたと思うんですけれども、これもちょっと時間の都合で割愛しています。それからあと最後は、関数のこの極性と極値の判定ですね。これは関数のイベント突とかシェント突を2回の同関数なら突を判定するような話なんですけれども、ちょっとこの点もこの時間の都合で扱いきれなかったんですけれども、一応この授業ではテリアの定理ですとか、それから全域展開などのように一応大学で初めて扱われるような内容です。それから、ちょっといろいろ使い回しができるようなものとして扱いましたので、この辺については、特に教科書なので、見られていただきたいと思います。で、一応、未知数関数の理由については、大体一通りこれでお話しして、あと、今回のようなことを考えていましたけれども、今日の授業は何か質問ありますでしょうか。じゃあそれでは